どうも、コーズです。今回ですけども、かいココアちゃんのオタクが凛々しいという動画についたコメントを見ていこう動画になっておりますので、ぜひ最後までご覧ください。22件コメントついてまして、人それぞれ賛否両論あると思います。これセレモニーに出てたオタクの画像を見ての動画なんですけど、セレモニーの推しが喜ぶならすればし、喜ばないなしなければいいと。それが握手会だろうが、劇場だろうが、個人だろうが、手段だろうが、すべて一緒です。なるほどね。でも、セレモニーどうなんだろうね。本当に心の底から喜んでるんですかね。まあ、心の底からって言ったら何を持ってっていうのは難しいけど。メンバーの自己肯定感は満たされる。なるほどね。まあまあ、まあ、そりゃそうなんだよね。好きな人が好きなようにやりゃいいんだよ、別に。なんか、その危害を加えるとかじゃない限りはね。でもまあ、個人的には別にやんなくていいと思うんだよな。てか、それによってなんか握手会の進行が遅れたりとか、なんかそういうのがなんかどうなんっていうか、セレモニーやるからその前通れないとかだけでもちょっとイラッとくるんですけどね。そう。その運営上に支障があるっていうのは、そういう部分も含めてね。高3もまだまだやな。話を聞いてるといかにも、我が道を行く強力なオタクの言い分。いかにも我が道を行く強力なオタク。それでアイドルファン。まあそう、まあ、カイココアちゃん喜んでたらまあいいっていうのは、まあそれは何でも言えるんだよな。カラコンウィンクが、ユキリンがいい曲だって言うんだったらそれでいいんじゃねっていうのと一緒だよな。学校の卒業祝いとかよくわからない記念日とかだとかセレモニー企画を出したり、セレモニーの制限が多くなりました。そうなんだ。そうだよな。だからもう、だからそのセレモニー中は結構過激になったら結構過激だよねっていうのはありますよね。自分はコンサートも声、握手会もぼっちで参加するので、肯定も否定もしませんが、ファンの方はコミュニティでいいなと思います。なるほどね。広島のリアルお話し会で土曜日は6人の生誕セレモニーが、日曜日はココアの最終セレモニーと、清水梨紗子のラストの日のお別れセレモニー、セレモニーだらけやんけ。自分はメンバーがオーダーメイク花束で喜んでくれるならいいや、やっていいと思います。時間調整したり大変だと思うけど。土日の8つのうちにも6つに参加してるの？すごいね。セレモニー中の方からコメントをもらってました。でもちゃんとした文章なので、そのなんか僕が思ってるセレモニー中の方とはちょっと違うなイメージ。あとなんだ。前の横断幕のすぐ後ろは女性に行ってもらうようにしましたが、ほとんど横断幕、ああ、そういうことか。そう、なんかちょっと花を持たせるみたいなね。ちょっと花があった方がいいよね、みたいな、ありますよね。セレモニーは気になるんだけど、ココアの写真集は初期から見てるので気恥ずかしい。ああ、ね、もうミクリンっぽくなってきましたよね。イケミナクシカリグループメンバー揃ってました。バックに写真撮った。あれは何卒業とか。だ卒業とかはまあ、もう100歩譲ってたけどさ、生誕祭とかあんじゃん。まあ、卒業だって卒業公演があるけどさ。単なるオタク同士の、なじり合い、ののしり合い、なじり合い、なんだっけ。なんて読むんだ。なんか難しい漢字出す人最近増えたな。コメント読むって分かってから。あえてそうやって俺の学校を試してんでしょ。アイドルの視点だとファンって一体大勢だと思います。だから、そういうのとかこういう意味だとみんなとか皆さんって言い方するんですよね。でも僕は多少違和感を覚えます。一番の視点だとアイドル、そうなんですよ。だから、アイドルの技量ってそこなんだよね。いかに一対一と思わせるかみたいなとこありますよね。こんな写真あったんだね。今はなくなりましたが、別にワンショット動画撮って、規制上げるのマジやめてほしいよね。あれしんどいわ。セレモニーやってあげてもいいと思いますよ。ただ目立ちたいだけ、同感です。なるほどね。いろんなご意見ありますね。ありがとうございます。というわけで、いかがだったでしょうか。ぜひぜひチャンネル登録、高評価、そしてコメントお待ちしております。ご視聴ありがとうございました。YouTube 向けに出た1枚5秒でしたね。1枚5秒。だからその AKB よりはやっぱ単価高いっすね。
はい、6分終わりまして、今ね、4時45分ぐらい。いやー、15分、まあ20分から並んでるから、実際25分だけど、25分で、岡部蔵王という、結構並ぶ面の、終わらせて、ようやく私は帰路に着きます。動画撮れるんだって、すごい。お見送りです。すごい。俺顔出しできねえんだ俺。俺ナルタオチャンネルには負ける。ズッキー、あざす。当たった。てか入ったわ。2投目で入りました。誰で取るかは、取った後に、報告しますんで、お楽しみに。ステッカーもらった。いや、まだね、イベント中なんですけど、もう鬼の勢いで5周するっていう。いや、今日ね、一番楽しいオタ活かもしれない。今年一番楽しいオタ活かもしれない。はい。でも大満足っすね。めっちゃ高まってる。柳瀬玲矢ちゃんともお話できましたよ。なんだ、ルコックロティはランチで行ったよって言ってました。ディナーであれ知ってたら結構あれだなっていうのを動画で言ってたら、多分見てくれたっぽくて、なんかね、ツイッターでその動画投稿しましたってやつにいいね来てて、おっと思って、その話が今日できるぞと思いながら今日臨んだんですけど、いや、めちゃめちゃね、めちゃめちゃいい接触でした。で、ハーチとも話して、で、イブクルもその、なんだっけ、コーツアンダーグラウンドって YouTube やってますって言ったら、あ、生誕祭の動画上げてるみたいな。で、一日ちょっとも上げてますって。まあ、それもちょっと一脇あり。で、その分、イブキちゃん、クルタン、ハーチの順だったんで、そのハーチとの接触が薄くなるというのがあったんですけど、でもハーチともね、なんか痩せま、だいぶ痩せましたねとか言われて、15キロ減っつって、ちょっと驚かれた。で、豊永さんとは、絶妙な距離感で、での接触。はい。で、矢野瀬玲矢ちゃんとはその話をして、で、エミリーが結構食いついてたのが超でかくて、エミリーがね、写真撮ってる方ですよね、みたいな。コウさん知ってますみたいな。マジかみたいな。いや、めっちゃ熱い。僕はエミリーの顔面が好きなんで、そう、ビジュアル一番好きなんで、そう、めっちゃ高まってしまった。そう。で、最後、ミクリンだったんで、で、ミクリンは、もう当然、知ってくれてるので、あれですけど、そう、あ、小津みたいな。知られてる対応をされ、